もし茜は生きていれば、多分その彼氏とかはもう死んでるから もっと彼氏になりやすいかな。残酷や。よろしくお願いします。よろしくお願いします。これはまあ別にそこまでここも問題はないかなと思いますね。まあ、あの背景とかはまあもちろん書いていかないといけないけど、ちょっと単純ボタンが多いなと思うけど。おお、めちゃくちゃボタンがいっぱいあると思う。それそれね、あんまり数えてなかった。あとここも多分勲章つけるときって両手じゃないかなと思うんですよね。こうなんかこういう感じでこっちの手もつけて、そうね、つけてあげるから、この片手でピッてやってるとなんかシール貼られてるか、あの一瞬こうなんか胸に穴開けてられてるのかなと思う。北斗の剣みたいになってるやん。ドンってやられてるみたいな感じに見えるじゃん。こういうさ、こういう感じでさ、こうブシャーっつってなってるみたいに見えるじゃん。ノートまで痛そう。まずまずだから、多分そう、書くときにさ、ここにつけなきゃってめっちゃ盛り上がってんな。だから、これをちゃんと勲章をつけるときにどうやってつけるっていうかのをちゃんと考えと、こうやってつければいいって思っちゃうから指でちょっとやっちゃうからよ。ちゃんとその辺も考えて、どうやってこれってつけるんだっけっていうのを考えてやったらいいかなと思います。うんうんうん、そうか、やっぱり Google 先生に聞けばよかったかな。そうだね。まあ水の表現はいろいろあるんで、別にこれでもこれでもつうか、書き方いろいろか見たらいいけど、まあああえてなんか水っぽく分からせようと思うんやったら、こういうなんか水の中の人の形をちょっとだけ入れてあげる。ああ、このキャラクターのね、髪の毛とかわかんないけど。そうで、同じようにこう水のなんかテカリじゃないけど、こうニュアンスをこう出してあげればいいんだ、うん、いいかなっていう感じはします。まあちょっと今雑だけど、うんうん、出して、でまあ最終的には白とかでこう水の感じを足せばいいかなっていう、ちょっと暗めの色を選んじゃった。そうそうそう、ってなればまあいいかなと思います。それぐらいかな。で次のシーンは、ここはちょっと女の子せっかく出てきたんで、出てきたんやったらもうこの辺で駒の上まで行って出て、ちゃんと印象を残してあげた方がいいかなと。あまちょっと画面のこっち側にありすぎなんで、キャラクターとして こっちが余分にあるから、もうちょっと前で出してもらっていいかなって思いましたね、絵的なことで言うと。そうだね、うん、で次は急に出てきた人、うん、まあでもこれも別に悪くないけど、少し空だったらほわほで、まあちゃんと雲を少し入れるだけでも背景あるように見えるんで、入れるなり、遠くのまあ建物が見えるんやったらこういうシルエットだけでもいいから入れるとか、うん、わおまあしたらいいかなって思うくらいかな、うんうん、ここはもうこの人に引っ張られていってるシーンってことだよね。うんうん、あ、この多分手が見えてないから、この首だけで持ってかれてるの、この足組めるのすげえなと思ったけど、あのこの人が運んでるっていうシーンが、この手がちゃんと入ってないつらいんで、うんうんうん、これはちゃんと履いてあった方がいいなと思いましたね、うんうんうん、あとは最後ね、まあその作品の引きって言って、次の To be continue ではめちゃくちゃ、あの次どうなるんだろう、こっちにさせてくれるからいいなと思った。1ページ目に入ってる、あの口の中で一人死んでたじゃん、あれ書いてないから、あれもうちょっとその次の話でもうちょっとあんのかなってちょっと思ったぐらいかな。そのシーンと同じにするには、この人とこの人はいなかったわけだから、もうちょっと先の展開した後でしょ多分。うんうん、そうそうそう、だからその口の中に人入ってるか入ってないかは、その時の展開で入れ、なんか争った、ちょっと争った後とかでもいいし、だどうしたいかによるなって感じ。その口の中に人入れてるっていう状態は、うん、一応でも1ページに戻るみたいな感じにするんだったら、まあ入れといて、まあ展開しててもよかったし、どっちでもいいっちゃいい、うん、多分、はい、入れたかったけど、ただ時間がなくなってページが書かなかった、はいはいはい、
メガ楽しい。メガメカテックで。メガメカテック。しかもその女性入れた瞬間でちょっと華やかになったような気がする。うん、その、あ、女性もいるんだ。可愛い。のところがやっぱ気になっちゃうし、自分の漫画この流れを読んでちょっとこの二人は大変になるけど、なんで how do you say why am I supposed to care、 なんかあまり気持ち的に入れなかったから、 love love interest ちょっと、うん、love interest が いた方がいいかなと思って、あかねさん入れました。でここもあの、まあ、女性だから勝手かもしれないけど、もうこの彼女が登場したシーンだけで、まあ、彼女は今卒業してる子ってことはもう年上じゃん、しかもエリートナンバーワン、じゃあ彼女と一緒になれるためにはどれぐらい主人公が頑張んなくちゃいけない、あの勝手にすぐ想像しちゃうのでいいと思います。漫画は本当に男性だけで回っちゃうと、正直たまには女性がなんか自分の気もなんていうか気持ち共感できないのもあるので、そこで一つの女性のキャラクター入れちゃうだけでちょっと気になるのところとかもあると思う、うんうんうん、もし茜は生きていれば多分その彼氏とかはもう死んでるから もっと彼氏になりやすいかな。あ言いたくてんだそういう理由残酷よちょっとずれ、でもなんか相当エリートナンバーワンだから逃げ出してってるんじゃないかなと思っちゃう、うん、でそれまた気になる、いつのタイミングで彼女が登場しちゃうとか、そうそうそういうのもあるしね、まあいいんじゃ良かったんじゃないかなと思います。ありがとうございます。じゃあ、はい、ありがとうございます。よし、ありがとうございます。ありがとうございます。本当にいいアドバイスいっぱいもらいました。これを書いてやっぱ背景大変だなと思いました。背景大変ということで、アシスタントっていうものはすごい大事だな。大事です、すごい大事ですよ。あのマイキーとカティとトニーのチャンネルリンクは全部貼ってありますので、ぜひ見てください。あとはカティの漫画もマイキーに見てもらいましたので、その動画も見てください、うん、とトニーの漫画また今度、はい、もうすぐもうすぐ、そしてできちゃう、もう少し、そうそうそう、もう少し、結構仕事、うん、かなりヤバいになった結構ヤバいになった、うん、よし、じゃあ楽しみ、はい、トニーの漫画も楽しみですね、うん、そう結構怖ってるよ、はい、よし、ドキドキジョイン登録お願いします。はい、じゃあみんなバイバイ、バイバイ、はい、またまたマイキー take it away、 ドキドキうるさいからうるさいからさあ来た来たできた、イエス、イエス、これなんかストレッチパンツみたいになってるから、なんかこうなんか胸に穴開けてられてんのかなと。めっちゃ盛り上がってんな。こう地面どれぐらい見えたいとかをだいたいこうやってこのぐらいのパースかなみたいなのを見て